どうも皆さんこんにちは。ネム冬のところのレイムです。同じくマリサだぜ。ってことで今回は、クリマツと、オワコンロマンを使います。ってことで早速行くぞ。さあ来ました。またかな。ショータイムを始まりだ。まあ、立ち回りわからんからなんとなく行くぜベイビー。まあ、クリマツは旗守っとけば何とかなるだろ。黙れ。俺のやりてえようにやる。所詮かけ無残なもんだ。次は君だ。なんか色々落ちてるけどこっからセームが君の200万かけるわ。大丈夫。僕最強だから。クリマツー、お前ならまだやれる。諦めないでやん。敗北者。